どうだろうって、キジとか犬とか鳥とか、あれなんかいましたよね、あと1匹。うんうん、3匹で十分です。続いてはお坊さんとアイドルが門前町をぶらり旅する門前マップです。今回も岡山市の吉備津神社周辺をぶらりしています。それでは、はてさてどうなる？あれ、浦島太郎ときびだんごじゃなかったですっけ？大吉です。うどんの CM ください。待ってます。はい、じゃあまた正面に戻ってまいりましたけれども、はい、今日は今回の地図はこれです。こっち行けっていうことですね。またざっくりしてますよ。これは川ですかね。川でしょうね。あ、来た、キーワード。はい、あれ、じゃん、地元の方なら知っているはず、町を知るための〇〇キーワード。ーはい、今回は一つしかないみたいですね。うん、ものすごいから。犬、鳥、うん、どういうことですかね。これでもさっき、うん、あの桃太郎って言ってたじゃないですか。はい、で桃太郎ってキジとか犬とか鳥とか、うん、ちょっとね、キジと鳥は一緒やと思うね。わかんないですけど、なんか桃太郎は、じゃあちょっと桃太郎は家来に誰を従いましたか？犬と、うん、キジと、うん、猿と、シマウマ。いやいや、シマウマはいいですよ。多すぎます。あれ、なんかいましたよね、あと1匹。うんうん、3匹で十分です。あ、そうなんですね。今多分向こう側見てる人はもうそこで止めて止めて、サル通ってきた時みんなはぁーみたいな。そうですか。シマウマって日本おらんがな、そんなもん。あれ、シマウマって日本人ですよね。日本人じゃない。日本人っていうか日本の、多分アフリカ人じゃと思う。あ、そう、アフリカ人なんや。すごい。だから犬、犬、鳥、まあ、あ、そのそういう、その絡みで、あ、そういうのがあって、でも食べれそうにないから大丈夫かな。まあ行きましょうよ。あ、うどんって書いてる。国民的アイドル AKB48 の姉妹ユニット、大阪難波を拠点とする NMB48、 今注目のアイドルと倉敷市高蔵寺の天野幸雄住職の異色の二人旅。旅の目的はオリジナルの門前町のマップを作ること。寺社周辺の門前町をぶらり歩きし、町の情報を詰め込んでいきます。今回訪れたのは吉備津神社。本殿と拝殿は国宝に指定されており、釜の鳴る音で吉凶を占う鳴釜神事が有名な神社です。はてさてどうなる？門前マップ。すごくないですか？めっちゃお土産屋さん。ここはでもちょっと調査しとった方がいいんじゃないですか。早速行ってみますか。はい、じゃあ2015年初の、はい、あれを、そうそうそうね、あ、姫的には初めてで、はい、行きたいと思います。パワーアップでお願いします。はい、帰ってきた今夜さん。はい、2015年レノピョン初のオッケーうどんです。やったー、羊バージョン。ねえ、羊バージョン、ね、ですな。なんか、はい、めっちゃいい匂いしましたよ、なんか。ほんまに。行きましょう。お邪魔します。お邪魔します。お邪魔します。すいません、お忙しさかごめんなさいね。お邪魔します。はい、お邪魔します。もうね、ようこそ。はい、キラキラしててついつい足が入ってた。お正月のね、縁起物になります。熊で、熊で家内安全、商売繁盛、交通安全。ありました。 ありましたか。はい、うん、またここでもぜひ一つお買い上げください。今はどういう大きさのものが人気がありますか？あの、ね、普通のご家庭はやっぱりちっちゃい方がね、置きやすいですけど、あの、商売してる方なんか大きいの。あ、ケーキ漬けに年々大きくされます。あ、そうだ、いきなりは、いきなりはなんか小さいのからだんだん大きくしてね。なぜ熊で、なぜ熊で、なぜ熊で、あ、寄せるわけ、あ、寄せ、かき寄せるわけ、ほうきみたいなやつですよね。何を引き寄せるの？葉っぱ。これは葉っぱ寄せない。なぜここで、なぜここで、うん、この熊では、うん、なんか運とかを
なんか恋みたいな感じ。いいもの、服を。服を寄せる。ほら、賢くなったな。どうするの、私。やっぱり賢くないですか。もっと賢くなるよ、これ買って帰ったら。めっちゃ売るじゃないですか、商売ですね。じゃあちょっと奥もね。はい、なんか食事ができますので。すごい。冷えたかな。だってさっきからめっちゃいい匂いしてたもん。めっちゃいい匂いしますね。お出し上げてもらいましたよ。ねえ、ここのおすすめの名物とかってあるんですか？そうですね、桃太郎のうどんとそば、もしくは桃太郎ぜんざいが全部桃太郎がつくんですね。当店桃太郎ですので。すごい楽しみは。ってことは桃太郎のうどんが食べたいです。はい、桃太郎うどん、うどんで、私が桃太郎ぜんざいを。わかりました。じゃあこれから作ってまいります。ありがとうございます。臭いがないでしょ。臭くないし、うん、めっちゃ美味しい。食べやすい。門前マップ。いや、来ましたよ。はい、めっちゃ美味しそう。こちらが桃太郎うどん で、 そうです。これが桃太郎ぜんざいになります。すごい。いただきます。いただきます。めっちゃ美味しそう。お餅がしっかり。うん。ちょっと違うでしょ、お餅とは。お餅が柔らかい。なん普通のお餅と全然違う感じ。ちょっときびが入ってるから。溶けかけてるようだけど、中にしっかりとあるという感じで食べやすい。年配の方もいいですね。そうなんです。で、栗が入ってて、だから老人ホームとかね、あそこからも食べに来ていただけるんです。あ、そうかそうか。じゃあこっちがうどんです。そうです。うどんうるさいからね、姫はね。すごい、めっちゃ美味しそう。この中もね、きび団子が入っておりますので。これ？それそれ。わあ、すごい。あと生地の肉も入っております。これか。そうです。すごい。じゃあまず麺から。あ、そうか、桃太郎。桃太郎です。めっちゃ麺にコシがあって食べやすい。すごい食べやすいです、うん、あんまり太くなくてね、うん、めっちゃ美味しい。食べやすい。万人向きだった。大好きなアイドルなので。あ、よかった。それ生地です。生地の団子。骨も身も全部一緒にミンチにしてますので。山の幸ですよ。うん、臭いがないでしょ。臭くないし、うん、食べやすいです。じゃあ桃太郎にあやかって、そう、ね、当店の名前と絡んで、うん、で、元気を無病息災で、力つきましたか？めっちゃ力つきました。ーキーワードを探していまして、はい、この犬、鳥っていうだけのキーワードをいただいたんですけど、何かヒントとかって。地元の方なら知っているはずだから、ちょっとお母さんに聞いてみようと思うんですけど。何のことか。ね、分かんないですね。分からないですね。だってこんなね、難しいね。ペットショップ行けばあるんじゃないですか。ペットショップ行きますか。ペットショップ行くんですか。いや、ほんと、じゃあ、ちょっと、じゃあ頑張って探してきますか。また分かったら教えてくださいね。はい、じゃあ報告に上がります。どうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。うどんめっちゃ美味しかった。桃太郎さんですよ、はい、なんか夏場も人気でね、うん、ぜんざいに関しては冷たいやつ、夏は冷たいやつを販売してるらしいです、はい、ぜひ味わってくださいね、はい、超門前ですよ。はい、じゃあ行ってみましょう。どちらどんな感じですか。でもあっち人めっちゃ多いから、うん、あっち行きますか。流れ的に、はい、じゃあ行ってみましょう。行きましょう。はい、一気になんか人いなくなっちゃいましたね。ね、姫がこっち言うからさ、はい、でもなんかやっぱりこういうあんま人がいないとこの方が門前マップ感。ずっとお寺とかやっぱり神社とか多い地域で、あれで出てきましたよ。花栗塚。花栗塚。花栗塚。花悪い人が行くみたいなとこ。鼻が悪い人が行くんですか。鼻が悪い人が行ったら、うん、グリーはどういう意味なんですか。グリグリするみたいな。鼻がグリグリした地下ですか、うん、行きたくないですね。ちょっと覗いてみましょうか、はい、はいはい。あ、花栗塚ありますやん。ここれ牛の魂を供養する花栗塚ってなって、陰徳、石前、わかります。わかんないです。いいことは陰で行う、はい、
私やったでいうことをせんわけよ。それでこう良いことを積み上げていくいうことで人間いうのは徳を上げるんやけれども、うん、その中で花栗塚いうのは牛さんのこれこれ、あ、私何年ぶりやろう、幼稚園小学校の遠足で来た。そうなんですね、うん、今じわじわ思い出してきたぞ。ほー、これはまたすごいですね。これ、あ、花栗塚矢印あります。もや、こっちか。こんにちは、お邪魔します。あ、また看板ありましたよ、花栗塚。なんかさっきから迷路してるみたい奥へ奥へね、入らせてもらって、うん、どこまで続くんですかね。ここは本当、私子供の頃インパクトナンバーワンの場所ですね。全然インパクトないじゃないですか。次回、はてさてどうなる？インパクトありますね、これは。それはまた今度のお話。ちょっと気になりますけども、ね、でもうどんにきびだんごってね、斬新ですね。食べてみたいですね。はい、では、お土産屋さん桃太郎の改めてご紹介しましょう。はい、縁起物の熊手以外にも吉備津神社のおみきを置いてるんだそうですね。で、長寿祈願のものもあるそうですよ。そして名物の桃太郎うどんと桃太郎そばは桃太郎にあやかって生地肉を入れているそうですね。でもこれ鬼退治のメンバーの生地のお肉を骨ごとすり身にして食べるっていうなかなかちょっと、ね、でもね、斬新な発想ですよね。でナビオさん美味しいって言ってました、ね、まあそうですね、桃太郎ゆかりということなんですね。そうですね、はい、値段は1杯1050円ということですね。はい、はい、じゃあそれでは地図を見てみましょう。こちらですね、桃太郎は吉備津神社の目の前にあります。はい、こちらです。そしてあの、うん、花栗塚、ね、強烈ななんかインパクトがありそうで、本当 ね、気になりますよね。ちょっと気になりますね。はい、うん、はい、以上門前マップでした。